うわこれ、カントランク。これ持ってないわ、俺。でさ、これどうやって飛んだろう。何種類あるんですか。3種類。どうやって飛んだろうな。は？は？は？え？隙間に落ちればいい。うん。落ちればいいけど。1ミリも動かないもんね。うん。奥？全然わかんないこれ。え？は？は？だってさ、これだったら右下を、ん？どっちだ？右下？あ、行き過ぎてるか。はい？はい？え？ちょっといい？は？どこだこれ？こっちの方がなんかさ、際どい場所に乗っかってない？ちょっとそっちでやってみようか。取れるまでとかなしね。だって意味わかんねえじゃん。え？はい？いや全然だってこれダメでしょ。全然ダメ。これネットで買った方が早いと思う。意味わかんねえ。マジ意味わかんねえ。じゃあ店員さんに聞いてみようか。どうやって飛ぶのか。店員さんがいない。取れないっていうか、で、どうやって取ったらいいのかなと思って、あっちの方がいい。そう、はい、これの取り方が全然わかんない。していく感じになっちゃうんですけども、うん、狙い方としては、そうですね、ここの辺あたりが、うん、
ったりとかですけど、あとは、先ほどどのあたりで、狙ってますか？大体その辺。あ、そうなんですね、うん。で、やっぱり動かないって感じ。動かないね。そうだったんですね。旅行にずらしていくかなっていうか、うん、なんかこうパクッと行って、うん、こう行って終わっちゃうっていうか、こううまく横にずれて、そこは外れなきゃいけないじゃないですか。右下が外れないんですよね。どこをどう狙うとそれがこうずれていくのかなっていうのが、どういうポイントなんだろうやってみますね。はい。やってみたんですけど、やっぱさっきみたいな感じですかね。で、左をちょっと当てちゃうぐらいでいいってことですよね。はい、そうですね。先ほどと上げて、やっぱり、はい、落ちた反動でちょっとずれるかもしれない。難しいね。そうなんですよね。ちょっと難しくなってくる。上がりました。はい、ちょっとやってみてもらって。はい、はい、また何かでは声をお届けください。